ちら銀河です。今日もバーサス女性最強テトラの解説をやっていこうと思います。じゃあ見ていきましょう。テトリス戦ですね。さあこのトマは DT4 じゃないかな。 DT4 ですね。 DT4 に対して相手が開幕 TSD。 さあ直列できたぞ。直列できたから結構美味しい。さあこれいきましたね。やっぱりこの直列が来た場合って、この直列を利用した連、このテトリス分ですね。この今のテトリス分が操作に当たることによって、その連の組む猶予が増えるんで、結構直列引いた場面は、あの連組むっていう戦術も結構いいんですよね。で、それを引いて、しっかり10連まで、10連までのツインパクトが、相手も穴がいいので問題なさそうですね。さあ、こちら、J ミノ、L ミノ、I ミノ、T ミノまでは繋げないかな。T ミノまでは繋げちゃうと、ちょっと地形が悪くなってしまうんで、妥協。さあ、大ミノの置き見せしてしまったが、これ、エルミノじゃない、ジェイミノを縦置きすれば一応 DT4 になる形であったが、ちょっとジェイミノが来なかったんで、普通に掘っていった。さあ、これは不利。不利だが、なんとか総裁当たってるんで大丈夫でしょう。S ミノで先読みしといて、T スピンダーブルの構え。ちょっと不利なんで、冷静に掘っていきたいですね。冷静に掘っていきたいが、ここまで来ると結構辛い。テトリスで、それをもちろん総裁外されてからテトリス。さらに直通でいってるから辛いな。ドネイトされて、T スピンダーブル。さらに、サンライン消しからテトリスと。直列は強いですね、やっぱりね。厳しい。押し切られてしまった。まあ、これ、仮に耐え切ったとしても、相手 TSD テトリスのまとめ地耐えてあるんで、まあ、しっかり直列を利用してきたって感じですね。強い。まあ、もちろん当たり前だけど、やっぱりその、直列来ると有利になるので、それをしっかり、活かすか活かさないかっていうのも実力になってきました。さあ、パーフェ取って、相手が DT4 でしたね。DT4 を全部直撃してから火力を送る。さあ、T スピンシングルかな。 T スピンシングルからテトリス。しかし、相手の穴がいい。あ、パフェクリだとね、やっぱり穴が良くなりやすいといったところに T スピントリプルミスってしまった。致命傷ですね、完全に。Z ミノだったかな。屋根が Z ミノでつけるところを大ミノでつけてしまったんで、ちょっと勘違いですかね、これ自分の。屋根ミスで、刺さってしまった。まあ、ちょっとパフェ取った時に、あの直列引いてしまうと、まあその時点で、一時的には不利になってしまったんで、まあ、しょうがなくはないけど、まあ、ちょっと厳しかったですね、どちらにしろ。さあ、プリンシパルスター地獄。一回2ライン消し、2ライン消しで、完全総裁を当ててますね、これ。完全総裁を当てるか当てないかで、穴腹来るか来ないかで、だいぶ変わってくるんで。ああいう完全総裁は重要。しっかり総裁外しから、ティスピンシングル。今度はこちらが直列を引いている。美味しい。この直列をしっかり活かしていきたいところだが、一回削って、T スピンダブルを総裁外してからの T スピンダブル。さあ、強い。さらにもう一回直列できた。これは強い。テトリスで、総裁外してテトリス送られるが、もうこちら地形余裕なんで総裁外して TSD テトリスの構えからホリレンで J ミノじゃない、L ミノまで。L ミノまでからしっかりテトリス。で、これライン揃えたいですね。こんな感じ。ライン揃えたときに相手 T ミノの置きミスからの L ミノの置きミスしてしまう。どっちも一個ずつずれましたね。T ミノが右側にずれて、L ミノが一個左側にずれてしまったパターン。まあ、仮にミスってなかったとしても、これもう直列で圧倒的に有利だったんで、まあ多分押し切れていたでしょう。さあ相手 DT パフェの構え。DT パフェの構えで総裁外してから T スピントリプル。さあ、穴が強い。こちらもまあまあ穴いいですね。さあ、お互い穴いいんで、これはしっかり、こちらを耐え切っていきたいところ。で、相手は押し切りたいところって感じでしょう。3ライン消しで総裁当たってるの辛いですね、これ。さあ、BTB 付きに対して BTB 付きなしの攻撃が当たってしまうと、一番下に穴腹がこんな感じに来ますね。さあ、ホールドが効かなかった。ホールドが効かなかったがどうだっただろう、今の。今の先に T ミノで連続いた方がそもそも良かった説があるんで、これはちょっとホールド効かなかったっていうのはあんまり理由にはならなそうといったところに危ない。ギリギリアイミノまで引いて耐えていく。ただ、どね、おぉと、3内消しでなんとか耐えて。さすがに厳しい。今の多分ドネイトを狙ってたと思うんだけど、ちょっと、2連続で置きミスしたんで致命傷になってしまいましたね。どこだったかな？ S ミノか。左側の S ミノはそこをホールド引かずにミスってしまったと思うんだけど、そもそもの話、ホールドせずに、T ミノからホリレンにつなげる方式の方が良かったんで、こういうのはちょっとね、そもそものプレイミスですね、自分の。まあ、ホールド引かないのは結構テトリスあるあるだけど、そもそもがダメだったら、まあ、ちょっと、ダメなんで、まあ、こういうとこはやっぱり、しっかり反省していくことによって、後々に、うまくできる、うまくプレイできる可能性はあるんで、まあ、そういうところですよね。もう一つ見ていきましょう。何々が悪かったと言っても、それ以前がそもそも悪かったら、やっぱり、ダメですからね。
さあ、こちら開幕 TSD。TSD に対して相手が DT4。さあ、TSD、TSD で、相手、DT 連っぽい形かな。DT 連っぽい形。しかし、あまりうまく詰めてないので、これは有利取れるでしょう。テトリスで、しっかり直通も利用して、しっかり外してから、ティスピンダブルから3ライン消して、テトリスと。いいですね。まあ、今のは、妥協せずに、ティスピン、しっかり総裁外してからの、さらに3ライン消しからのテトリスだったので、結構火力高めですね。火力増し増し。3ライン消して意外に強いんでね。侮れないです。まあ、3ライン消しとテトリスには火力の差だいぶあるけど、3ライン消しも普通に強い。さあ、これ相手がミスってのをミスして、しっかり連組んでいく。エスミの丸かな。エスミの丸ですね。エスミの丸で妥協して、この相手がその、まとめし体制があるので、あまり詰めすぎてしまうと、刺さってしまいますので、ここで妥協を。さあ、ティミの、エルミの、エスミの、ゼットミの、エルミの、ジェミの、アイミの丸かな。アイミの丸の3ライン消しで、刺さっていく。テトリスまでギリギリ間に合えばって感じだったけど、やっぱり連攻撃早いんでね。一回一回攻撃が来るんで、さすがに間に合わなかったって感じですね。やっぱり、序盤を気にした時に、強みが出ますよね、DD4 は。連を積み込める猶予があるので、仮に相手が、お気にしなかった場合でも単純に強いテンプレなんでね。かなり DD4 は強いといったところに、今度は相手が、直列引いたから多分連行ったのかな。これは、逆にやられるパターンかと思いきや、ホリレン噛み合ってなんとか、6連、7連まで耐えに行く。相手は10連までだったかな、強い。おーっと、ティースピン見せてしまった。なんとか1ライン消しから、2ライン消しで耐えようとするものの、さすがに致命傷でしたね。おそらくだけど、左側に直列が行ったから、多分連に発生したって感じですかね。それが見事に噛み合って、結構ホリレンもツモも噛み合ってめちゃくちゃ強かった。こちらのホリレンもまあまあ続いたんですけどね。さすがにやっぱり直列を利用されると不利になってしまう。さあしっかりライン合わせてと思ったけど、今度、方式変えましたね。ドネイトでティースピンシングルにした。さあこっからちょっと平らにするの難しいが、テトリスからテトリスが直撃していく。ジェイミの街だったのかな、多分。ジェイミの街だったけども、うまくティースピンが組めないところに、こちらのテトリスが刺さっていきましたね。まあ、これはどうだったかな。普通に単純に刺さったって感じですね。あの形って、ジェイミのでティースピンダブルにしてもいいけど、まあ、エルミので、横置きで削ってティースピンダブル、バックトゥバックは切れちゃうけど、ティースピンダブルにすることもできるんだけど、多分エルミのも引けてなかったのかな。ちょっと判断ミスったか、間に合いませんでしたね。結構その、ティースピン組むときって、様々な派生ができる形にしといた方がいいっていうのはあるんですよね。一個でのその、一個待ち、一味の待ちの状態だと結構隙がでかいので、やっぱり妥協ルートもあるティースピンの組み方が、理想ではありますね。もう一つ見ていきましょう。さあ、これも DT4 じゃないかな。DT4 相手開幕 TSD かな。TSD ですね。まあ大体その、初手のツモで、大体はわかるんで。さあ、これ直列いた。で、いくか。ティースピントリプルで、総裁外されるが、総裁テトリス当てる。このテトリス分の総裁でかいけど、どうだったろうな。今の、総裁分に当てずに外してもよかったかもしれない。しかも、ティーミの1ライン消しにしたけど、今のはティーミの2ライン消しで連を続けるべきでしたね。ちょっともったいない。ティーミの1ライン消しで消してしまうと、後々の連が繋がりづらくなるんで、今のはもう2ライン消しで、どんどん消していくべきですね。さあ、辛い。ジェイミノもそこに置いてしまうと、さらに辛いですね。S ミノ、Z ミノ、L ミノと置いて、速攻で T スピンシングル間に合わせようとした結果が置きミスになってしまった。まあ今のは速度出さないとどちらにしろ間に合ってないんで、まあ仕方がないですね。この試合、さっきの試合は、テトリスあれ、総裁当てたけど、総裁外してゴリゴリに行ってもよかったですね。ゴリゴリのゴリって感じに言ってもよかったですね。さあ、これ再び連行ったがどうだ？真ん中の2つ埋められてないのがちょっと痛いですね。しかし、エルミノまで繋がる。T ミノ、S ミノ、Z ミノ、エルミノまで。10連まで。10連までで、おーっと !J ミノ見せてしまった。これどうだ？ S ミノから、I ミノ入らない。I ミノ入んない。と、ちょっとこれ、ライン計算見られましたね。アイミノは回転で入るかなと思って、入れようとした瞬間に、これ入んねえなって思って、エルミノを突っ込んだ。けども、こっちすでにお寿司。って感じで、そのまま刺さってしまった。ワンチャン急げば、ワンチャンあったかもしれないんだけど、
ちょっともったいなかったです。さあ、で、DTPKI、DTPKI で、こちら、カリフマしますし、さあ、創生外してって、ティスピンダブルで、刺さっていく。まあ、どうだったかな。DTPKI 組むときに、1ライン分、消してからだったんで、エルミドで1ライン分消してからの DTPKI だったんで、BTB が切れましたかね。ちょっと強さは半減したって感じだったのかな。やっぱりBTB ついてるかついてないかでだいぶ変わってくるんで。さあ、ティスピンシングルにしてからテトリス。さあ、お互い穴結構いいが、地形的には、若干フレア君の方がいいですね。さあ、テトリスから、3列連っぽい形を狙ってるけど、どこまで繋がるか、あまり繋がらない、これ。一回2ライン消しから2ライン消しで。2ライン消しで消してれば結構あまり隙なく、掘れるので。さあ、強気な総裁外しからダブルだが、さあ、強い。しっかりテトリスから耐えていって、なんとか堀江に繋がりますね。エルミノ、ジェイミノ、アイミノまで。アイミノまでに対し、相手がティースピンダブルから、テトリス、ライン、高さ合わせて、外してティースピンダブル。こちらもティースピンダブル。さあ、テトリスまで。ちょっと不利ですね、これ。ちょっと不利。大海の町かな、大海の町。テトリス送るが、それをさらに総裁外されて、ほらり送られる。だけども、まあ、ここら辺で5分になりましたね。なんとか5分になっていく。さあ、3ライン消しで、2ライン消し、からティスピンダーブル。ちょっと穴バラ多いんで、ここ解消したいですね。うまく解消していきたいところのホリレン。エルミの、アイミの、ゼットミの、ジェイミの、ジェイミの。これいいホリレンですね。さあ、ゼットミのミスったかな。一応、ゼットミのが、1個右に置けていれば、ドネイトのティスピンが打ってましたかね、多分。しかし、ちょっと、Z ミノが見つけてしまって致命傷になってしまった。まあ、今の J ミノのホリレンかなり見づらいけども、しっかり、ルート見て、ホリレン打ったのはいいですね。といったところにこれ直通が強い。さあ、この直列が強いと3連発。しかし、テトリスね、なんとか耐えに行くが、それをしっかり見て、蘇生外し。惜しかったな、今の。相手側、一応テトリス堀にできるルートがあったんだけど、ちょっとずれた。って感じですかね。テトリス今打てればワンチャン耐えれたと思うんで。でもやっぱりもちろんこちらのプレッシャー、攻撃のプレッシャーもあって、高速で置かなきゃいけませんからね。やっぱりその速度上げれば上げるほど、ミスの多発も増えるので、ちょっと間に合わなかったって感じだったけど、内容的には相手耐えられる、プレイングをしていましたね。かなり惜しかった。やっぱりね、直通強かったですね、この試合は。なんといっても。まあ、そこは運の領域だけど、総裁管理とか、総裁外しとかで、多少は穴バラ回避だったり、直列になりやすい立ち回りっていうのは実際あるんで、まあ、今のはちょっと単純に直通が来ただけだけど、3連発攻撃が強かったですね。ティースピンダブルからテトリスの3連発攻撃で、さらに相手がまあかなり辛いのを見て、しっかり総裁外しが良かったって感じですね。なんで、直列を引いたときは、どんどんゴリゴリに、総裁外しながら、相手を刺していきましょうということですね。はい、ではこんな感じで今日もご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。